月の光も届かぬ闇を誠の愛にて照らし出す。この世にあだなす邪悪を断つ。魔の狩人と人の呼ぶ第108代目魔物ハンター陽子。桃色ルージュにピチピチミニのドレス男たちが振り返るだってそうそうセクシーガールハンサムウルフがモーションかけてきた
血迷う男は魔物さシャワーの途中で誰かが鳴らすチャイムタオル巻いて飛び出したこれはたまげたセクシーガール金持ちコブラが結婚しておくれと渡すダイヤ眩しいのどころかどこいいとっととお帰りじゃじゃ馬ハートはマネーじゃ買えない一人で命で情熱伝えてロマンをなくした男は魔物さ君が男らしくなれば私セクシーなままでいられる揺れる胸を熱い愛で止めて一人で命で情熱伝えてロマンをなくした男は魔物さ夕暮れの街角長く伸びる影秋風が頬をすり抜けて季節が空を染める思い出のページにはあなたがいるのにため息を少しついただけまた歩いてゆけるわ遠くかすむ景色雲よどこまで行くの出会いと別れ月日重ねてゆくのねさよならはまた
間だけがなぜかとても長い昨日も君の夢を見たの。途中で目が覚めてもう一度夢の続きを見ようと思ったけど、もう君は出てこなかったの。もっともっと好きになれば二人はどうなるの。いつかみんななくしそうで今はとても怖だー、ついに来たのよこの時が。苦節16年、いつかはきっとと思い続けて、心の中ではもう半分諦めかけていた夢が素敵な殿方と巡り合うという夢が今。図書室の部屋
しい